朝起きたらまずブラインドを開けて光を取り込みます。次にベッドメイキングに移ります。布団を軽く整えます。はい、今から歯を磨いたり顔を洗ったりしにバスルームに行きます。私の住んでいるホームステイ先では浴槽とトイレと洗面台が一つになっている3点式のユニットバスになっています。朝ごはんは基本的にパンを焼いて食べるか、ホストが用意してくれた目玉焼きとか、そういうものを食べています。カナダに来て思ったんですけど、いちごジャムすげえ美味しくて、また来た時に食べてみてほしいなと思います。メイクはマスカラとアイライナーと眉毛ですね。あとはアイシャドウとビューラーでしてます。メイクが終わったら前髪を巻いていきます。やっぱりカナダというか外国の人は全く前髪がないですね。すごく挑戦してみたいんですけど、ちょっとすぐ切ってしまう癖があってなかなか伸ばせないですね。またちょっとチャレンジしてみようと思います。カバンを持ってバス停に向かいたいと思います。だいたいいつも8時4分のバスに乗って学校に行ってます。バス停までは徒歩1分ぐらいで着くのですごくラッキーですね。まあ、人によってはやっぱり500メートルぐらい離れている人もいるし、すごく朝ね弱い私にはとても助かっています。バスを降りて学校に向かいます。学校まではそうですね3分ぐらいで行けます。左に見えてるのが私の学校です。学校に着いたらまず3階にある自分のロッカーに行きます。そこにランチボックスを、置きます。私このロッカーを使うことがすごく夢だったんですけど、結構難しくてやっぱ慣れるまでにコツがありますね。ロッカーを閉め終わったら1時間目のジムのクラスに行きたいと思います。授業は70分で休み時間はないです。移動で、休み時間は消えます。この日はルーレット順に自分のやりたい、ことを選びました。残りの時間は自由に過ごせて、私たちはバレーボールをしました。
okay, I'm in the vlog now. This is my friend, Michael. He's really shy, and when we invite him for things, he says yes and he never comes. But he's really nice. This is Mizuki. She's really nice too, and I'm the best. この日はゴミ拾いをしました。いつもなら絵本を読んだりグループディスカッションをしたりしています。3時間目はイングリッシュライティングのクラスになります。2階に行きます。テストが終わった後は本を読みました。3時間目の授業が終わったらランチの時間になります。普段は数学のクラスで食べることが多いです。今から自分のロッカーに行ってランチボックスを取りに行きたいと思います。I'm gonna leave after 10 minutes. I'm just gonna stay for 10 minutes. Hola. ランチの時間が終わったらロッカーに行って自分の荷物を取りに行きたいと思います。バイ。4時間目はバンドのクラスになります。ここではクラリネットを練習しています。4時間目の授業が終わりました。今から数学のクラスに行きます。今日最後の授業なので頑張りたいと思います。授業はだいたいプリントを使ってすることが多いです。今はルートの勉強をしています。日本でまだ習ったことはない範囲なのでちょっと難しいんですけど、先生とても面白いので数学の授業は一番好きです。数学の授業が終わったらこの日は友達と合流してサッカーの試合を見に行くことになりました。試合が終わったら私は一旦家に帰りました。この日は7時からドラマがあったので
また学校に行きます。家に着いたらまず2階にある自分の部屋に行きました。この日は日本から持ってきたご飯と味噌汁を食べました。久しぶりに日本食を食べてすごく美味しかったです。食べ終わったらまた学校に行きたいと思います。友達のお父さんが車で送ってくれました。私が住んでいる地域は今だいたい夜の9時頃なんですけど、とても明るいです。家に着いたら一番に部屋着に着替えます。この後お風呂に入りました。私が使っているこのクリームはすごく良くて、留学している皆さんにぜひ使ってもらいたいなって思います。はい、今日は学校がある日の一日を撮ってみました。私はカナダに来てまだ2ヶ月しか経ってないので、すごいね、よりリアルですごい現実味のあるような動画ができたんじゃないかなって思ってます。私は今15歳で、まだカナダではまだ中学3年生なんですけど、このねセメスターは授業料が無料で通えて、で7月と8月は、夏休みなので、その間語学学校に行って、で9月に正式に、高1として通うっていう風な形になっています。このセメスターの目的は少しでも体に慣れさせるとか、英語力を少しでも上達させるとか、そういうものを目的としたんで、すごい簡単な教科を取らせていただいて、すごいね楽しく、まだ、辛いこともあるんですけど、楽しくね学校生活を送ってます。このチャンネルでは、高校生のね留学の情報だったり、すごいリアルをありのままに皆さんにお伝えできいけたらなって思います。すごい動画初めて撮って、すごい手ぶれとかねうまくないんですけど、少しでも皆さんに、リアルをお伝えできればなと思ってます。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。